やっと来ました。いや、なかなか餌だけ取られて乗らなかったんですよ、さっきから。これ餌の長さとか難しいですよね。僕初めてやったんで全然わかんないです。やっぱちょっと切った方がいいですよね。はいはい。うんうんうん。あ、そうですね。そう、それだけは一応ネットで調べて